ちろんだ。Oh, oh, thank you very much for the good luck, man. Basically, what I'm doing is making this a no reset run, so that should be finished, hopefully, even in worst case scenario, when you're home. If the run dies, I can either make it into a practice session or I can switch it to nerfed. I'll see how, but yeah. お前たちの実力は認めよ。Yeah, we'll see. If not, it's a good practice session, I hope. There are lots more to learn. さてと、俺たちなら問題ないでしょ。頼りにしてるぞ。敵だ。ジャックがいれば負けないさ。ジャック、下に魔物がいる。始末しておくか。見ろ、闇が吹き出す穴だ。闇で生きる魔物が吹き出した。まさに闇の雰囲気。
れで新しい道が開けた。炎に近づくな。体力を無駄に消耗する。別の道探す。あの炎邪魔だな。水で消したいね。体勢が下がったみたいだな。天候だ。これで行く。お出迎えだな。叩き潰すぞ。Yeah, it's about 90 gig. Yeah, 90. I must say, my PlayStation 5 memory is almost full already. I'm a bit disappointed how big some of the games are. けどな、ここを渡れば一番大きな塔へ行けそうだな。やるか。蹴散らしてやるさ。ここなら大丈夫か。この後どうする。お宝発見。大歓迎だな。早く戦おう。Yeah, well, 20 to 40, I think, is alright. That's not bad. But some are crazy big. Makes no sense.Yeah, indeed. Under 10 even. I think nerfed is like, what, 3? Alright, mate. Have a good one at work. I'll catch you when you get home. Yeah, well, we'll see how it goes. Like I said, it might end up into a practice run, or if it dies, we might overswitch to nerfed. We'll see. I'll catch you later, mate.
探求のため。町からだいぶ歩いたけど、ここがあの子の言っていた洞窟かな。他に洞窟はなさそうだ。入ってみよう。どうしした。奴らの巣には気をつけろ。空気が違う。待っていい世界だ。ああ、重い。俺、ここに来たことあると思う。その感覚はよくわかる。でも気にしない方がいい。どうせはっきりしないんだから。彼が海賊か。注意した方がいい。海賊に渡したくないから、許さない。剣を使った攻撃をしてくるぞ。注意しろ。うわっ、かなり危険な状態。なんとも幻想的だ。海賊は不思議な場所にアジトを作るな。猫の魔物、可愛げがないぞ。本当の猫ならよかったのに。鍵を飲み込んでいたのか。いくらお腹が空いてたって鍵なんか食べなくても。ビッケ船長、ハッシュって意外とビビり。驚かされるのが苦手なだけだ。倒すぞ。巣が張り巡らされている。でも綺麗な場所はあるんだな。俺たちが行くのは闇の中。こんな場所はさっさと通り過ぎるぞ。
やってやる。見ろよあれ、合成だな。羽が生えた人間？いや、魔物だ。見た目は人だが、生まれは闇の中。鍵があるからには鍵穴もあるはず。探してみるか。よし、先に進もう。こういう城には隠し部屋とかお宝とかあるんだ。ダークエルフの王の宝か。興味深いな。ぐっさり刺さった矢。嫌だ嫌だ。でかい弓がこっちを狙ってる。少し、あの弓を止められないのか。ジャック、この影に隠れるんだ。あのでかい塔の中だろう。さあ、奥に進んでみよう。するな。機動力、攻撃力、どちらも相当なものだ。蹴るのも一つの手だな。相手の攻撃を何とかできないかな。これでいくらか戦いやすい。受け止めろ。機動力にひるむな。攻撃をよく見ないと。
はここにも来たことがある。道案内はできる？無理だ、来たことがあるって思っただけだから。あそこで光っているのは何だ？なるほどね、天候を操作する装置か。注意しろ、あれは自然現象が歪んで魔物化した存在。歪み？自然界に不自然な力が割り込み歪みが生じる。そして歪みから闇が生まれる。よく知ってるな。誰かの受け売りだけどね。滝の奥まで行けそうだな。でも何だろう、この違和感。歪みだろう、闇が生じる予兆だ。受けてみろ、どうだ。やってやる。雷は克服したのか？ダサキ。アッシュ、その言い方が誤解を招くって。あれに当たるとかなり痛いから普通嫌いでしょ。そういえばさ、カオスに会えたらネオンは何でも言うこと聞くんだよな。そんなこと言ったっけ？言ったよ。言った。ジャックは覚えてる？ああ、今のところね。忘れろ忘れろ、早く忘れろ。落ちないように気をつけて。
やってやる。アストスは塔の上にクリスタルがあるって言ってたから。ああ、カオスも上にいるはずだ。行くぞ。あまり端に近づくな。落ちたらひとたまりもないぞ。道がなくなった。何かあるはずだ。危ない。魔力を利用して打ち出す装置のようだ。うまく使えば有利に戦えるぞ。ことね、この結晶がトリガーになってるんだな。この塔は登ったことがあるような気がする。でも塔なんかあったかな。シンクロという言葉が頭に浮かんだ。見えないものが見える。シンクロとは幻想的だね。
獅子の顔だ。気を緩めるなよ。やってやる。え、空の上？どこ？何？どういうこと？落ち着いて。さっきの攻撃でここに飛ばされただけ。クリスタルはここの上階にあるかもしれない。それは記憶か。それともお前の願望か。どっちもかもね。この壁は危険だよ。離れよう。見ればわかる。そうだよな。あ、ごめんごめん。謝るな。でも俺になれろ。お前の雑な注意喚起はたまに役に立つ。それ褒めてない。この光景、嫌な予感がする。I guess it's not going optimal anymore. But thank you for the good luck. Oh, that's
ープだらけだ。下手をすると大騒ぎになりそうだな。気をつけよう。Fresh crystal. Thank you. God damn.Getting whacked all over the place today.火のクリスタル。わかる。山を登るのかと思うとうんざりするよね。どうした？この感覚を表す言葉が見つからない。さすがに寒い。高山地帯だからね。吹雪なんかも体験できるかも。ふふって何？ふふって、ダメだ、やばい。ここ、嫌な予感する。俺は山登りが得意なのかもしれない。たとえそんな気がしても他人の感覚かもしれないから過信しないことに。雪崩が来るわ、気をつけて。
石になってる。魔物のせいかな。でも眠ってるような感じか。素敵な夢を見てるんだと思う。赤いつらら落ちるんだろう。頭の上も注意しないと。吹雪だ。前も見えないし最悪。まさか本当に吹雪いてるとはね。まあ注意して進みましょう。なかなか大変な場所だったわ。どこかで休憩したいところも。ソフィアに賛成。受けてみろ。山に着いた時の喪失感、同時に感じている山道を行く喜び。俺の両足に塞がれているわね。アシュ、何か分かる。さっきの岩と同じ色を着け。だがまず魔物を片付けようか。この先に土のクリスタルがあるんだね。闇に覆われたクリスタルがね。死んだ土の匂いがする。そうね。行くぞ。ありえない。落ちないように気をつけないと。正面突破はしたくないな。だったら考えろ。別の手段もあるはずだ。
や、このクロス衣装って何なんだ。いくつか効果は分かったけど、全体として何。気にはなるけど、私たちには知りようがないじゃない。アスタスなら知ってそう。アッシュは何か思い出してきた。ジャックから水晶を受け取った場所のことだ。水晶、そうか、この場所。過去を振り返るのは瞬間だけで、まだ先は長いぞ。ジャック、怒ってるのか。そういうわけじゃない。魔物どもが落とすし、これは無理だ。それの過去か、他人の過去なのか、判然としない。それが俺を苛立たせるんだ。クロス衣装は俺を霧から守ってくれる。正体が何だって構わん。あちらこちらにルフェ。この風景知ってるな。そういう話はジャックが怒るぞ。過去を忘れていることには理由がある。どんな？倒す討伐に集中できる。他に何がある。よし、俺はジャック説を信じる。水、綺麗だね。飲めそう。立派に育って土が邪魔なだけ。何とかしよう。あの壁、どうにかできそうだな。やっぱり霧で視界が悪いわね。注意して進みましょう。の報奨、財宝かセーラ姫か。え、聞いてない。そんなことはない。忘れたの。商品扱い、しかも財宝と同列。
セーラ姫は断固抗議すべきだな。そうね、この城には古い考えがこびりついた汚れみたいに残ってるわ。この洞窟か、湿度が高いな。ああ、これには選べない。そうだな、姫を選べば未来の王だ。でも財宝もついてくるだろ。あのね、セーラ姫に敬意を払いなさいよ。ほんと、随分と立派な扉、あそこを通れってことかな。でもこの溶岩じゃ近寄れそうにないわね。あれ、こんな風景なのにあまり熱くないね。このガス、風で吹き飛ばせるみたいよ。邪魔な溶岩。この方法があるはず、探そう。火のクリスタルが復活するとどうなるんだろう。だって今でも火は使えるよね。火の温度は本当はもっと高いんじゃない。じゃあお湯が早く沸くんだ。この火はより大きなエネルギーを、国の発展には欠かせない要素よ。さっき通ったところが見えるわね。ああ、少しずつだが確実に伸びている。だいぶ登ったよな。山頂が近いんじゃないか。ということはカオスも近い。気合を入れておけ。火のカオスを仕留めるぞ。
だいぶ古そうな砲台だね。起動はしてないか。いろいろと動き出したみたいだな。無事会えたわね。行きましょう。さあ、ジャック。なんだ、過去の話か。大切なことだと思わないか。だったら自分の胸にしまっておけ。俺たちの故郷は、こことは違う場所。ホースを倒して、光の戦士になるために、この世界にやってきた。独り言は頭の中で言え。さあ、上の階に戻ろう。さすがに一筋縄じゃいかないわね。黙らせてあげましょう。故郷は草しかないんだよね。背の高い草の生えた草原と、あとは白い部屋とか、俺の家とか、そういうのが全然思い出せない。うちに帰りたいな。うちが思い出せないのに変だけどさ。ちょっとみんな聞いてる？ことに意味があるなら、思い出すことにも意味があると思わないか。知るか。光の戦士になるっていう以上にもっと大事な目的があった気がする。二人はさ、何か思い出した？私は生まれや黒水晶のこと。仲間を失いたくない。生きてみんなで進まないと。あれを食らって終わるな。あいつ、他の敵とは違う。ジャック、話は後だ。この先から強い敵の気配がする。頭の中で過去を言い回してないで、目の前の出来事に集中してくれ。ジャックはさすが。やっぱり。
やってやる。海の中まで来たんだね。なるほど、水のカオスがいてもおかしくない。この模様、火を使うなってことかな。扉が開いたのは電源装置を壊したのが原因か。そうか、水のクリスタルに近づいてるってこと。もっと降りてみよう。ジャックはさ、セーラ姫のことどう思ってるの？唐突だな。でも昔話じゃないよ、今のジャックの話だ。君の個人には興味がある。絶対に守らねばならない。セーラ姫、こういうの平和とか自然の象徴だから。夢を守るのか、好きになるのはどう？それを決めるのは大きい。近くに置くのはお勧めできない。これは扉の鍵だと思う。そうね、行動範囲が広がるね。愛情完了っと。そういえば海賊たちが怒っているんだったな。風の力に海が負けているのね。水のクリスタルが復活したらバランスが取れて海は海らしくなるでしょう。海らしい海？私も知らないけど。そんな海は海賊たちだって知らないだろう。どっちにしても文句を言いそうだな。Thank you.
の連中、正気とは思えない。だが手加減は命取り。クリスタルの闇を払ったのに、なんで？セーラ姫の言う通り、変化の時なんだろう。人の心変わりもあり得る話だ。戦ってるっす。ここは私の記憶にはない。白い壁、白い床、それにこの居心地の悪い空気。よくにあろうがなかろうが、やることは一つ。ところどころ脆くなっている場所があるから気をつけないと。本当に迷惑な忘れ物だね。どの部屋も似ているな。これは迷うぞ。全く同じわけではない。小さな違いを見逃す。ネオン、ルフェインのことは知ってるか？大昔、この世界のコーネリアの他にルフェインという国があった。コーネリアがずっと大きくて、ルフェインは田舎の村みたいな雰囲気。コーネリア人はルフェインを下に見ていた。ところが、ルフェインが短期間で大きく発展した。複雑な機械や文明を作る。そして武器にした。戦争が始まって長く長く続いたんだ。ルフェインの話、途中だったね。まあすぐ終わるよ。コーネリアは大国だったけど、戦争が長引けばルフェインに負ける。兵器の性能を目の当たりにした国民が不安に思い始めた頃、ルフェインは突然消えてしまった。国があった痕跡もなかったと言われて。大昔から伝わる、いわゆる伝説だ。どこまで本当の歴史かなんてもうわからない。これで扉を開けられるってわけね。まだ鍵のかかった扉。古代人はセキュリティ意識が高いのかな。いや、お疲れ様、ジャック。開いたわね。
の風景に馴染まない異質な場所はルフェインの忘れ物と呼ぶ。そう聞いたことがある。この塔はこれまでなかったんだから、忘れ物というより贈り物。閉じ込められた挙句敵のお出まし。ルフェインは何を考えてこんなものを用意しているの。俺たちを試しているんだ。これで2つ目。まだ足りないのか。鍵だな。これで全部ってことにしてほしいわね。扉がやたら多いわね。これだけ重要な場所なの。これで全部反応したみたいね。調べてみましょう。私の予感ではアストスと会えるんだけど。これは強い闇の。礼がまだだったね。You
スのやつ調子悪そうだったな。魔物にやられたって感じとは違ってさ。わけを聞いてもはぐらかされるだろう。ああ質問をするたびに代償を要求。あいつは俺たちを利用する。情報という対価をもらえるなら利用するとも構わない。さあって動力源を壊したから衝撃は解除されているはずよね。ああジャック覚えている。Hour and 10. Alright. Alright, well, I should be finishing up in half an hour or so.世界の状況だの歴史だのに興味はない。興味の対象は光と闇、カオス、光の戦士だな。アストスのことでもルフェインのことでもない。俺が知りたい消えた使命感の代わりになるものではない。そういう忘れ物かの闇を闇を作り出す理由は何だ。もし誰かが教えてくれても理解できない気がする。いかにもという感じの装置があるな。うん、しかもそれを守る魔物まで。わかりやすいな。消えてしまったんだもの。これまで通りじゃいられない。ルフェインの闇はまだ生まれ続ける。俺たちの仕事はまだまだ残っているんだ。エヴァの言う通りだ。ジャック、だが踏ん張ってくれ。俺たちがあんたを支える。綺麗。ネオンもそんな気持ちになるんだ。黙ることを覚えた方がいい。ああ、はい。黙ります。エゴはそうなのね。強敵の気配感じてるよね。
リスタルの化け物。もう一度だ。もう一度狙うぞ。あんまり効かないみたいだ。闇雲に殴ってもダメよ。攻撃を。邪魔。Yo, Sai. Late already, mate. At least for me, it's late already. You guys, it's probably around dinner time now. No, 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 he came home early for Final Fantasy 16. This is the cow waiting room. Oh, we got a nice axe now. 109. I don't have mana though. Why don't I gain any MP? Why don't I gain mana? Fuck! I cannot gain mana. Unlucky again. Come on. Get that. Okay, it was ugly, but we didn't die. いただいておこう。みんな、ちゃんとついてきてるわね。みんないる。大丈夫だ。さて、残す像はあと。あと一つ。さあ、行くぞ。ルフェインが送り込む闇とは何？魔物を増やす。動物の魔物化を狙う。人も魔物にする。すべて混沌の闇が引き起こす現象。闇は増殖するということね。クリスタルの輝きを隠してしまうのも闇。結果、本来はクリスタルに祝福された世界は闇に覆われる。ならば、俺たちの役目は。闇が強すぎても均衡は崩れる。We got mana now, this one. いわば光と闇の均衡を保つ。やるぞ。よし、この島には沈んでもらおう。そうね、巻き込まれないよう離れましょう。俺たちは光の戦士として世界から。
セーラ姫の貢献は大きいわ。セーラ姫は黒水晶を持っているはずだ。Fucked up. I didn't want to do flee though. All right.闇がアーサーの周りなんだ、どうなる、闇の雲だ。届いてくれ。This fight goes a lot better if you got a decent axe. God damn it.Alright, now let's not blow it at the end then. All the time that we lost yesterday. We got it right here. Oh, hope I can keep it. ジャック一人じゃこの先無理だろうしね。私たちはそのためにここまで。ジャック、俺たち頑張るからな。コーネリアはどうなる。何が何でも守る、それ以外に選択肢はない。ネオン、心配いらないよ。俺たちも踏ん張りどころだ。分かっているけど、ジャック、後ろは気にせず、あんたが思うように進んでくれ。I don't think it was smart to flee in haste there, is it? The fight. Ah. Oh no, it isn't yet. Thought it was.I'm confused. Oh wait, you're pushing at the other fights. Hold on, I'm gonna take a shot. I'm gonna kill it.
The friend fight goes better. は光の戦士なんかじゃない。ルフェンからこの術を解き放つため、何度も展開して闇に落ち着けた。この世界は動きではない異物。でも今回はアストスが上手に導いてくれた。初めてみんなが生きてここまで来た。あとはあんたが闇を支配できれば。闇に打ち勝つんだ。Yet? Alright. So that would have done it. Alright.That fight as well. Jack, show me your power. Your power. My power. What do you mean, Ash? That extent. Then, die here. Ash, really? I don't remember when I split it on this. I think we go to the world map.As long as we don't miss the staircase, then we should be all right. この世界の混沌をすべて。お、almost fell off。アッシュ、ジェド、ネオン、ソフィア、みんなで俺を導いてくれたんだ。The story is great. It's a カオスになるため。Fantastic.
生の力などお前らには必要ない。この輝き全て破壊する。Not myself. I like to eat, but I cannot cook myself. In that sense. Wellington? No, I don't think I can help you on that one, mate. I don't even know what a Wellington is. No pigs in a blanket. This is the part that I dislike. The 50 seconds walk for nothing. No, it's part of the story, but... But this turned out to be a great run in the end with the axe that I got. Late game was so much better. Only now I messed up my early game. It wasn't really on point. Oh man. Thanks for the GG, man. It's a shame that the early game wasn't great. I died early game. Got lost again. So... Okaeri. Yeah. Eventually, yeah, I have to. If I could have had the early game from yesterday to today's late game, it would have been a run. Damn. Having a decent axe makes a difference in the world, man. And the best part is, we're right on time, or Cal start. No, the stats aren't, the drop rate is. So basically you're aiming to get a drop of a great axe. And at a certain stage in the game, or in the run actually, the enemies are quite sturdy, to say that. So if you got a low axe, yeah, you're struggling. This is the first time I had a pretty decent axe, 76 early, 90 something, and 109 at the end. That's where the 6 minutes time save comes from. Yesterday I died because I didn't have the damage output. What?
アストスのヒントがなかったらやばかった。I'm done right on time, Kyle. その犠牲もあったしね。でも、なんとかやり遂げた。発案者も喜んでいると思うわ。発案者？アストス、お前も共犯者になってくれ。次は変えることができるかもしれない。どうかご無事で。クリスタルの祝福がありますよ。 No, not even close. セーラ様、これをお持ちください。これは大切なものですよね。触れることも許してくださらなかったのに。仲間の一人が私に言ったのです。何か思い切ったことをしないとこの世界は何も変わらないと。それがこの水晶ですか？もちろん他にもいろいろ考えますよ。何をなさるつもりです？そうですね、例えば They are waiting 2000 years and the best part is tiny tiny spoiler alert in the DLC you kill off the Warrior of Light so you have to wait another cycle of 2000 years basically this repeats itself every 2000 years覚えておくさ。